ばいやばい。コードルージュ、コードルージュ、ドライバースタンバイ。80歳男性、ドラム缶で何かを燃やそうとしてガソリンを追加したところに引火。キッチンに何でしょう。救命医上田隆博医師。36人の尊い命が奪われた京都アニメーション放火殺人事件。その被告の主治医を務めたことで全国から注目を集めました。その上田医師が働くのが鳥取大学医学部附属病院救命救急センター。はい、ありがとうございます。バルーンとレベル1バルーンと。なぜ彼は鳥取にやってきたのか。自分がこう思い求めるような救急医療っていうのはできるんじゃないかっていうふうに考えたんですね。国内では初めてとなった全身の 95% に及ぶ重度のやけど治療例。命と患者に向き合い続ける救命救急センターにカメラが密着しました。鳥取大学医学部附属病院救命救急センター。鳥取県西部地域を中心とした広い地域を担当する三次救急医療施設です。一次救急とは入院の必要がない軽症患者への救急医療。二次は手術や入院が必要な患者への対応。そして三次とはあらゆる領域の重篤な救急患者に24時間体制で適切な医療を提供する救急医療。いわば地域救急医療の最後の砦としての使命が求められます。上田隆博医師、これまでも救急医療のスペシャリストとして多くの命を救ってきました。中でも専門がやけど治療です。左の腕、はい、それから太ももの前面、後ろはもう全部治った。脇の一部のところに自分の皮膚を取ってそれを培養してるのよ。それがまだ残ってるんで、残ってると使ってそこを傷を植えます。麻酔、はい、麻酔するよ、はい、大丈夫、まあ、寝てる間に終わります。 OK、はい、6月9日私たちは初めてその男性に出会いました。全身にはやけどの跡が生々しく残り、時に痛みに顔を歪める表情が目に焼き付きました。50代の吉岡さん、自宅で火事に遭い全身の広い範囲に重いやけどを負いました。ちょっと怖いですね、違うところ、それで逃げたからね、逃げてちょっと冬だったけどね、無理だった。で、まあ、ここが着いたらここが来とったけど、着いたのは分かったけど、その後は覚えたら、うん。消防に救助されましたが、吉岡さんが負ったやけどは、全身の皮膚の実に 95% に及びました。一般に熱傷面積の割合と年齢を足した数字が100を超えると命が助かる確率が急激に下がると言われています。吉岡さんの場合 95% で50代、およそ150、
絶望的でした。通常のやけどの治療では、患者自身の他の部位から皮膚を取って、やけど部分に移植したり、スキンバンクと呼ばれる、亡くなった人から提供を受けた皮膚を移植したりします。吉岡さんは、全身 95% にやけどを負っているため、自身の皮膚を移植するのは不可能です。しかし、上田医師は、スキンバンクも使わない、ある画期的な治療を選択しました。まあ、自分はもうずっと前からスキンバンクが、まあ、日本の場合はそんなにたくさん供給されるわけでもないし、有事が起こった時に今の状態ではそのスキンバンクだけでは多数傷病者が出た場合は供給できないっていうのも十分予想されるので、それ以外でできる方法っていうのをずっと考えていた。上田医師が注目したのは、吉岡さんにわずか 5% だけ残った火傷を負っていない皮膚。この皮膚を採取し、培養して増やそうと考えたのです。人工の皮を貼り付けて命をつなぎながら、培養できたシート状の表皮を貼り続けていくという、技術はもちろん根気もいる治療。吉岡さんは、なんとか一命を取り留めました。ここまで激しい火傷に対しては国内で初めての治療例です。痛いけど伸ばすよ。吉岡さんは10回もの手術を乗り越え、着実に回復を続けていました。だいぶ皮膚が半本化してきて、硬いところが硬くなってきてるんで、膝の裏ですとかを伸ばしてあげないとなかなか歩きにくいと。一日の大半をベッドで過ごすため、硬くなってしまう皮膚を柔らかくして伸ばしていきます。休憩する？このままもうちょっといけそう？いや、もうちょっと頑張って立っとこう。立つか。うん、歩行器を使えば自分の足で歩くこともできるようになりました。いや、いや、こうすることが生きとるだけどね。生きとるけどね、こうすることは弱いんだけど、生きとるだけ助かったっていうのはいいんだけどね。いや、だけど感したいだわ。感したい。体のほぼ全身をやけどした状態からの救命。上田医師のこの技術が注目されたのは、日本中が怒りと悲しみを覚えたあの事件でした。2019年7月18日に起きた京都アニメーション放火殺人事件。京都市伏見区の京都アニメーション第一スタジオが放火され、社員ら36人が死亡しました。ガソリンをまいて火をつけ、その後逃走したとされるのが青葉真司被告です。事件直後に身柄が確保されましたが、青葉被告は全身の 93% に火傷を負い、命が危ない状態でした。近畿大学病院で被告の搬送を受け入れたのが、当時この病院に勤務していた上田医師だったのです。カットは全くないんですけども、ちょっと厳しいと、状態的には厳しい。どちらかというと助けることができないという確率の方が高いというふうなイメージがあって、まあそれも府警さんの方にはそういうふうに説明しています。世紀の大事件の被告を治療することに葛藤は全くなかったといいます。青葉被告の主治医として10回以上の手術を重ね、被告は一命を取り留めました。特別扱いはしてないと思うんですけど、他の患者さんに対しても一緒だとは思うんですけど、まあ、あえて普通の他の患者さんと同じように接するのが一番大切だと思いますので、まあ、意識が戻った時は自分が
治療をしている主治医だっていうのも最初に伝え、かなり広範囲な燃焼実証しているという話で、まあ、治療が引き続き必要だという話をしただけです。事件の発生から2年以上今青葉被告に何を思うのでしょうか。あのバックグラウンドがどういうであれやり方には変わりないっていうのを、まあ、そういう世の中があるっていうことを、あのそういう人間関係があるっていうことをから感じ取ってくれてると思うので、まあ、後半が始まるとなれば、まあ、まず正面から向き合って、まあ、罪にはもうあの償うと、まあ、逃げることだけはやめてほしいなと思います。青葉被告への治療はおよそ7ヶ月にも及びました。そして2020年3月その治療が一段落つくと、上田医師は近畿大学病院から鳥取大学医学部附属病院へと働く場を移しました。世界が注目する医師が鳥取を新たな仕事場に選んだのにはある理由がありました。日本に関しては救急医療の歴史が浅くて、救急医学とか救急部っていうところの、あの存在意義っていうのがないがしろにされてきたっていう歴史があるんですけども、まあ、そこはそれではいけないっていう認識が鳥取大学すごく強くて、まあ、そういう思いのところであれば自分がこう思い求めるような救急医療っていうのはできるんじゃないかっていうふうに考えたんですね。鳥大病院が上田医師に託したのは救命医療の立て直しでした。鳥大病院が抱えていた課題、それは何だったのでしょうか。最大のやっぱり課題はあの数ですね。医師の数、救急医の数ですが圧倒的に足りないんですよ、うん、で鳥取大学も少なかった。まして新しい救急医を育てるそういう指導者も全国的に少なくて、まあ、鳥取大学でもそういうリーダーになってくれるような救急医の先生が欲しかったという事情はあります。救急医療現場の医師不足は極めて深刻です。特に地方では外科や内科、精神科など他の科の医師が当番制で救急医療を担当する病院も少なくありません。しかしそれだとその日の担当医の専門によって治療の幅が狭まるだけでなく、受け入れられる患者の数も減ってしまいます。まあ、悪循環にあったわけですよ。人が少ない、少ないから一人にかかる負担が大きくなる。しんどいじゃないですか。しんどくてヒーヒー言ってるのを学生さんが見てですね、あそこに行こうって誰も思わないですよ。どっちかというと離れていってしまう。で地方のその救急の医療というのはそういうふうになってしまっているのが現状なんですよ。彼はそれをやってみたいというか、自分の力を試してみたいということを言ってくれたので。診療だけでなく医師の教育が求められる大学病院としての役割、救急医療の在り方を変えたいという原田病院長の思いは上田医師と同じでした。鳥大病院救命救急センター、上田医師をはじめ13人の医師が在籍しています。看護師などスタッフを合わせると総勢100人以上の大所帯。高度な治療が必要な救急患者の受け入れのほか、ドクターカー、ドクターヘリでの現場出動、さらに応急処置を終えた患者をしばらく継続して見ることもあるため、外科、循環器科、脳外科など様々な分野で深い知識が求められます。はい、JR 安木駅、はい、はい、了解です。
はい、上田が行きます。はいはい、乗り込んだのはドクターカー。現場で即座に診療を始めることで命を救う可能性を高めることができます。はい、ドクターカー。右の麻痺とろれつ困難、で今、意識は生命。現場に到着しました。患者は救急車の中のようです。鳥取大学の上田と言います。今からちょっと簡単に検査と点滴の管を入れますね。今日何月何日か分かりますか？62歳の男性、脳卒中の疑いがあるといいます。右の足上げれるかな？ OK、 左の足上げてください。はい、OK。 応急処置が施されると男性は鳥大病院へと搬送されました。多分さっきの人は脳梗塞だと思います。発症して 44.5 時間以内だと、適応がある人にとっては血をサラサラにする薬を使って良くなったりとか、あるいは脳血管治療といって、血栓をそのままカテーテルで取るって麻痺が残らなくて済む人もいるので。だいぶようになってきてます。この日救命センターで行われていたのは、患者に人工呼吸器を装着するため喉から気道までを切開する手術です。しかし上田医師、オペには参加しません。僕はもう去年はもう前例入ってたんですけど、今はもう自分が教えた子らがこうだんだん独り立ちして、その子らがこう今度は新たにする子に指導するっていう。赴任した当初、ある課題の存在に気づきました。救急医療っていうのは、夜間も24時間対応しないといけないので、その救急医の質の差があるっていうのは、その患者さんにとって不利益なので、僕はもうスーパードクターは必要ないと思ってますんで、個々の力量が大体均等して、どのドクターがいつ対応しても同じ質の医療を提供できるっていうのを目標にしてます。医師によって技術の差が大きすぎると感じたのです。救命センター全体のレベルを底上げするため、意識的に全員をさまざまな治療にタッチさせることにしました。救急の中で言えば、スタッフは非常にこう優秀で、意欲があると。だけども方向性を少し間違ってたり、ちょっとこうそれかけてた時に軌道修正するコンダクターがいないと、あるいは治療方針とかで迷ったりと、サジェッションしてあげる人が、ちょっとこういないというところで、そういうところにちょっと問題があったのかなというふうに思いました。治療の最中にも救急要請は飛び込んできます。今回の処置、上田医師は若手の医師を担当に指名しました。もし必要な処置があったら指示して。はい、わかりました。で、搬送トリアージ、どこに搬送するかもちょっと一回自分で考えてみます。はい。その後ろで対応を見守ります。患者は心不全の疑いがある96歳の女性。なんか全部自分がやると意味がない、人が育たないから、なるべく我慢して、若い人らができるところはやらせて、あかんかった時だけ
口出して手出してとにかく忍耐。なるべく若手に実践させて自分はフォローに回るのが今のスタイルです。1971年、上田医師は福岡県福岡市で生まれました。父親は九州大学の勤務医で、いわゆる医者一家。小さい頃から自分も医者にならなければという思いが強かったといいます。昔で言う医者一家っていう中で、まあほとんどそれを以外の選択肢があまりなかったっていうのが一つですね。オペの時、手洗いは特に念入りです。そんなに洗うんですね。うん、そうですよ。あ、僕の実家はあの父親が手を洗う時、家ではいつもこれでやってました。ちっちゃい時なんでこんなのがあるのかな。テレビドラマで、まあ、こっちは本物ですけど。しかし父の母校でもある九州大学医学部への受験は失敗。三浪の末、近畿大学医学部に進学しました。初めは心療内科を希望していましたが、初期研修の頃の経験が救急医療を志すきっかけになったといいます。ちょうど自分はまあ関西の大学だったんで、大学1年生の終わりか2年生の時にあの震災に経験してますので、まあ、その時にあの一番地域で頑張ってたあの救急病院っていうので、あの東神戸病院っていうところがあって、そういう重症管理とか、あるいはその救急患者さんの対応っていうのに興味を持ち出した。で、あのやっぱり心療内科よりも救急かなっていうふうに変わったっていうのは、まあ、それは研修医の時なんですけども、その時にもちょっとすでに変わってました。家族がもう一回見に行ったら CPA、初期波形 PA。 この日、心肺停止状態の80代男性が救命センターに搬送されてきました。全身にがんが転移していて、救命は難しい状態です。アドレナリンタオル2枚。救急医やナースらが忙しく治療を続ける中、少し慣れない様子の男性がいました。研修医1年目の萩野陽太郎さん。萩野さんは2年間かけてさまざまな科を回り、医師に必要な技術を総合的に身につける研修に参加しています。小児科などでの研修を経て、3ヶ月間救命センターでの研修に励んでいました。萩野さん、自分にできることはないかと探しますが、その判断は難しく、治療を手伝うことがなかなかできません。懸命な治療も虚しく、男性は間もなく息を引き取りました。日々命と向き合う救命センター、その中では救えない命もあります。逆にこう手伝うことで邪魔になっちゃうんじゃないかなとか思ったりとか、あのやっぱりあの心停止状態だとちょっとやらせてくださいっていうのはなかなか言えないので、そこはちょっと毎回カットみたいなのがありますね。まっすぐ。この日、処置を受けていたのは骨盤を折る大けがをした男性。口にチューブがあるため、手に文字を書いて意思を伝えています。
萩野さんの目の前で患者が手を叩きます。書くものね。コードルージュ、コードルージュ、ドライバースタンバイ。80歳男性、ドラム缶で何かを燃やそうとしてガソリンを追加したところに引火。よろしくお願いします。やけど患者が搬送されてきました。足曲げとってもらっていいですか。起こしますか。どうですか。染みますか。萩野さん、生理食塩水で患部を洗浄します。続いて炎症を抑える薬を塗り、その後ガーゼを貼っていきます。それその痺れることについて病院とかに行ってますか。そういうことはかかっていません。かかっているのはないかと。耳鼻咽喉科。耳鼻咽喉科。内科と整形と耳鼻咽喉科。治療の合間を縫って昼食です。この日はレトルトのリゾット、辛いソースをたっぷりとかけて。影野さんは何か行きたい科とかあったりするんですか。まあ整形とか考えてます。もちろん技術はあることは当然ですけれども、まあ、患者さんの、まあ、なんていうか痛みとか人生とか社会的なつながりとかそういったところにもやはり目を配れるような医師になりたいなと思います。目指すのは患者の痛みや気持ちに寄り添える医者。頑張れ萩野先生。全身の 95% に火傷を負いながら奇跡の回復を遂げた吉岡さん。火事から半年が経ちました。これまであまり触れたがらなかった昔のことをぽつりぽつりと語り始めました。なんか力仕事は力仕事になってます。夏なんかは汗、夏なんかはね、汗をしょるでしょったっけ。以前は農業に携わっていたそうです。草木は大だらね、どげんなとこだから、まあ、非常に生活はこういうこと言えんけど、ほんに5ヶ月は長いなと思う。ほんに突然失った自宅、変わり果てた自分の姿。一時は自暴自棄に陥ったこともあったそうですが、退院した後に挑戦したいことも考えるようになりました。挑戦だったよな、まあ、車の運転やな、そういうのだな、仕事ができるよなと思うけど、まあこういうこと言えんけど、まあそれはウイルなんかは飲みたいかもしれませんが私は暑さは知らなかった、中に働く本当ですね仕事したら汗一人になったら暑かったりしてふわふわになったけど、どっちでも抱えてあげたけど少し持ってるよ。はい、OK、下に着いた。はい、少しずつ前向きな気持ちを持つようになった吉岡さん。それは多くの医療スタッフとの関わりの中で育まれたものでした。この日はこんなサプライズが。一緒に頑張りましょう。はい、驚きと嬉しさで涙があふれました。順調な回復を見せる吉岡さん。ついにリハビリ中心に治療が進められる病院へと転院することが決まりました。
ょう。まあ、また気づきに行きますんで、はい、本当ここ1ヶ月ぐらいですよ。ああいうふうにこう自分の思いとか胸の内とか、最初はまあ、もう治療もしなくていいみたいな感じで自暴自棄になってたんで、まあ、そこをみんながこうサポートしてくれて、自分一人じゃないっていうようなこうそういう、こう感じになって頑張れたんじゃないかなと思います。いや、それはやっぱり先生方や看護師さんのおかげでね、ここまで来れたと思いますんで、それを感謝しております。ありがとうございました。ちょっと涙が出てきたけど涙が浮かぶその目はしっかりと前を見据えています。今度はつい自分でちょっともし戻ってきたら自分でね歩いてくるように頑張りますんで。また一つ吉岡さんの目標ができました。大丈夫だ。じゃあまた行きますね。はいはい、頑張ってね。はいはい、やっと退院員というか、よかったですね。6ヶ月ちょい。当社はまさかこういう日が来ると思ってなかったし、まあ、本人の頑張りと、あとスタッフとかリハビリとかナースとか、まあ、みんなの頑張りの集大成かなと思いますけどね。ワン先生、よし、じゃあ対面で、はい、お疲れ様です。びっくりしたよこの日上田医師が訪れたのは医学部ラグビー部の練習。ラグビー部の顧問を務めることになったそうです。今日はこの格好してるけど走るつもりはないんでじゃあ行くで。まあ、特にラグビーって集団スポーツの代表格みたいなところがあって、すっごい救急医療に近いと思って、一人ではできないことを、まあ、仲間が助け合ってできるっていうのはすごいこう分かるスポーツなんで、これは必ずその社会人になって必ずこういうのが人間関係とか助け合いの精神とかが必ず生きてくると思うので、まあ、ぜひぜひそういうところをこう培ってもらいたいなと思います。深夜、上田医師はあるやけど患者の搬送を待っていました。はいはい、あ、本当、はい、水道水で洗ったの？あ、はい、分かった、ありがとう。はいはいはい、水道水で洗ったんで緑膿菌の感染のリスクが高くなる、だから来たら一回洗い直しです。なんか救急の医者の特技じゃないですけど、あれなんですよ、一般の人より早く救急車が来るのが分かるっていうか、もう来たって言って、僕らが来たって言っても一般の人はええって感じでも、やっぱり来てる。救急車のサイレンが近づいているといいます。私たちにはまだ何も聞こえません。もう結構聞きますね。今めっちゃほら、運ばれてきたのは石田恭二さん、61歳。分かりますか？草刈り機のガソリンが体にかかり引火してしまったといいます。ガソリン3度です。
体にさせてくださいね。今痛みどうですか？痛みは鈍痛が痛いますよ。痛いね。今で、ね、痛み止めが入るので、当初連絡が入っていたよりもかなり悪い症状でした。思ったよりね、足、両足と腕のところの傷が深くて、サンド熱傷っていうところで皮膚を食事しないといけないんだけど、これはもう今やけどしてる皮膚はもう使い物になりませんので、もうちょっと手術室で全身麻酔で皮膚を全部剥いで、人工心肺っていうのを剥いでつけて、1週間後にまた正常のところから皮膚を食事するっていう、ちょっと2、3回手術しないといけないと思います。ごめんなさい。ちょっとそういう形でなりますけど、ちょっと辛抱してください。手術には出血、低体温などのリスクも伴うため、命を落とす可能性もある危険な状態です。動揺する奥さんへ手術内容を丁寧に説明し、同意書へのサインを依頼します。全身が 30% を超えています。やけどの面積としては最初はちょっと 17% っていうふうに切ったんだけど、思った以上に広くて、思った以上に深いです。ちょっと結構その命を落とすリスクとしては非常に高いものになっちゃうので、それで今からすぐにそういう皮膚を剥ぎ取ってあげるという形になります。頑張って、兄さんの返せないといけないし、また細かいことは心中とかそこは俺も今断続症とかでもできんし、なんとかせないといけない。家族さん案内してくるんでお願いします。多分1時間、2時間したらすぐ体温下がるんで、マックス3時間ぐらいが限度なんで、とにかく綺麗な手術をするっていうよりも短時間でパッとやるっていう感じ。石田恭司さん61歳男性で、 35% の全身熱傷で、デブリードマンを行います。でデブリしたところは今日は人工心肺だけで終わります。手術時間は大体2時間ぐらいで終わりたいと思います。出血は2、300ぐらい出るかなと思ってます。深夜2時前手術が始まりました。熱傷した部位を丁寧に剥がしていきます。この手術の中で培養するための皮膚も採取します。ありがとうございます。医師たちの額が汗で光ります。オペ室の温度は28度、患者の体温が低下しないようかなり高めに維持されているのです。この日の手術は2時間余りに及びました。手術から1ヶ月後、石田さんの培養表皮が出来上がりました。パーセンテージでいくと体の体表面積の 25% 分ぐらいが、まあ、計算上は終えるという形になります。ちょっとお会いしていただこう。はい、じゃあ動きます。今日は培養、今日自家培養表皮でご自分の健常皮膚を培養して、はい、培養してたんですけど、それをやけどしたと皮膚を剥いだところに食してあげる治療ですね。石田さんの紹介お願いします。石田恭さん60歳で、全身熱傷 TBSA が 40% です。あとしっかり止血しましょう。はい、じゃあいただきます。透明なシート、これが石田さんの皮膚から培養された表皮です。でこれ
液が冷たいからさささっさしないと患者さんの体温がどんどん下がっていくからね。レースとレースの感覚ってどんな感じ？まあ、かぶせた方がいいわ。ただ周りがこう積み込んでるからちょっと間開けてもあのかぶさる。ただかぶさった方が付きはいい。食皮手術は無事成功しました。さらに1ヶ月後、病院を訪れるとリハビリに取り組む石田さんの姿がありました。1 8 9 10 OK です。ありがとうございます。やけどされた当日のことっていうのを覚えてらっしゃいますか？覚えてますね。火がついて、まあ、はじめこの辺が燃え出して、まあ、ズボンとかがひどかったんですけど、火が消えて仰向けのまんまで、その広場みたいなとこだったんですけど、そこで約3時間ぐらい多分仰向けで星空を眺めてました。草刈りをしていた石田さん、ガソリンキャップが閉まっておらず、こぼれたガソリンが体にかかりタバコに引火してしまったといいます。まあ、とにかく生きててよかった。石田さんは鳥取県三朝町の町議会議員を務めていて、選挙の1ヶ月前に火事に遭ってしまいました。後援会の人たちがどうするんだっていうことで、出るんだったら出てもいい、皆さんが協力して、本当贅沢な話なんですけど、自分自身選挙活動せずに当選させてもらったっていうのは本当に感謝しかないですね。それしか言いようがないですね。激動の1年でしたね、石田さん。いや、ただ火傷を受傷するだけでも大変なんだけど、そのね、回転時期に重なっちゃったから。実は石田さん、大学卒業後約40年間医療事務の仕事を続けてきました。今回の経験を経て、地元鳥取県中部の救急医療体制について自らの仕事として取り組みたいと考えています。特にあの自分の場合は中部なんで、中部が今救急医療が一番最悪なんですよ。全部三次救急は米子か鳥取しかないですね。その中部がやっぱり三次救急受けるところがないっていうんで、上田先生もそこを懸念されてるんで、なんとかうまくね、中部も同じような体制が取れれば。よくマンパワーで言い訳っていうか、人が足りない、だ人が足りないのは間違いないんですけど、人が足りないのを言い訳にしすぎて、こうまとまってやらないっていうか、少ないのに群れを作ってとか、派閥作ったりとかして仲良くとか、こう協力してできないっていうのをちょっとちらほら散見して、全く無駄じゃないですか。そこはこうみんなまとまってやるべきだと思います。小さいからまとまりやすいんじゃないかなとは思いますけど、なんかこう、そのデメリットをメリットにするような発想でね、やんないといけないと思います。上田医師が鳥大病院に来て1年半以上が経ちました。掲げた改革、スタッフはその変化を実感しています。鳥大病院の改革、医師や看護師らが声を揃えるあるキーワードがあります。チーム医療をすると本当に患者さんすごく早く良くなられるので、
看護師さんであったりリハビリの先生たち、他の医療スタッフ全部がチームになってまとまっていかないと患者さんって良くなっていかないですし、仕事も円滑に回らないんですよね。学生時代をラグビーに費やしてきた上田医師の流儀、医療はチームで戦う、スーパードクターはいらない。もう今は医者は医者、ナースはナース、リハビリはリハビリじゃなくて一緒にやってっていう、ちょっともう古いかもしれないけど、本当ワンチームでやらんとあかんと思います。鳥大病院救命救急センターを全国トップレベルへ、上田医師の挑戦は続きます。